方で始まりましたもちゃチャンネル。さあ今回はですね、ずっと犬が鳴いてるんですけど隣のお家の犬がずっと鳴いてるんですけど、はい、トイックエレアンダールテストデルモン超特急金の読解を紹介したいと思いますね。まあこちら今ね撮影してるのはこれ9月5日ですけど、9月6日発売ということなんですが、もう9月4日の時点で書店には出てるということなので、多分大きいとこですね、首都圏とかではまあ出てるんじゃないかなと思います。はい、こちらですね、はい、テックス加藤さんのですね、金フレとか書いてる方ですけど、またでっかいのが出ましたよ。金のパッケージもでかいなと思ったんですが、なんととてつもない厚さでございます。これわかります？この厚さ、なんたってほら、まあ僕のね今度出るこの共通テストのね英語リーディングとほら同じサイズ同じ厚さなんですけど、ただ紙がですね、この共通テスト英語リーディングの方が太いんですよ。でこっちの方が薄いんですね。だからページ数はこっちわかります。そう、共通テストのやつね500何十ページってありますけど、これ600超えますからね。600ページ超えですよ。めちゃめちゃでかいことになってますから。そうだから、もう長文問題を大量にやる、パート7を大量に演習するっていう本になります。で特急シリーズって新書サイズですから、基本的にはね。なんで新書サイズだと当たり前ですけど、パート7って結構解くの辛いんですよ。特にほらダブルパッセージ、トリプルパッセージ、トリプルパッセージになったらさ、何ページ必要なら 1,2,3,4 みたいですね。はい、そういう風に必要なので、まあやはりもうちょっと大きい方がいいだろうっていうことでね、こちらできているわけでございますが、 iPad とか iPad mini より大きいんですね、はい、このサイズになってます。でまあ面白いですよ。まあいろんな仕掛けがなされていると言っていいのかな。すごい仕掛けがなされている本でありますね。まあまず当然パート7を勉強するためのものなんですよ。はい、パート7の参考書なんですよ。でパート7を勉強していくんですけれど、そうパート7を勉強するものなのに、これ単語を勉強するものにもなってるんですよね。これ金フレに載ってる単語が長文中に出てくると。ね、金のセンテンスはね短い文で出てくるやつでしたけど、こいつは長文中にその金フレの単語たちが出てくるっていうものになってるんですね。すんげー考えられてるわけですよ。かといってでも速読英単語みたいにですね、単語をただただ勉強するものじゃなくて、パート7の勉強をしていく中でそれを覚えていくってことですね。で金フレ例文150って後ろに載ってるんですけど、金フレに載っててこの長文中に出てこなかったやつはこっちの後ろに出てくるんですよ。なんで、まあ、金フレを持っていなくても、金のフレーズを持っていなくても金フレに載っている単語は全部カバーできるよっていう風になってるわけですね。そうだから単語にめちゃくちゃこだわって作っているものだっていうのが、まあ最初に見て面白いなと思ったものですね。はい、そうです。だからこの金フレ語彙っていうのにこだわって作られてるってわけです。はい、その他中身で紹介していくんですけど、そうまず見ていきますが、最初はそうですね、読解問題についての説明です。はい、どういう風に解けばいいのかですね。パート7ってこういう風にやるんだよとか、こういう問題が出てくるんだよっていうのが結構細かく出されてますね。ほら難問付きのものとかって知らない人多いじゃないですか。シングルパッセージがどれだけあるとかね、ダブルトリプルがどれだけあるっていうのを知らない人もいると思うので、はい、そういったものとかで時間配分ですね、どういう風にやるのかっていうので、で時間配分のいろんなパターンも載ってありますね。この解き終わらなかった問題がこれだけの場合っていうのは、まあ、大体これぐらいの点になるんじゃないのとか、これぐらいのスピードで読むんですね。あの WPM Words per minute ですけど、これぐらいの速度、1分間にこれぐらいのね単語ぐらい読めるようにみたいなのとか載ってたり、で解き方のパターンで、パート7に出てくる設問のパターンとかね、で例題をやりながらそういうのをちゃんとマスターしていくって感じです。でその例題をやった後に、まあ、大量の問題がやってくるんですよ。はい、実践問題ってこと、また実践問題が多いこと。ぜひねこれをやる前に総合対策として私エッセンシャルズって出てますんで、はい、そちらの映像で学んでいただければと思いますあ、そう問題作ってんと同じですからね。ダニエル・ワリナーですから、はい、ダンさんですね、はい、エッセンシャルズもこの本も同じ方が作っておりますんで、で実践問題が用紙、広告チラシ、チャット、お知らせとかメール、手紙、記事、二文書型、三文書型っていうですね、はい、8つのパターンが載ってます。
どれぐらいとかね、48ぐらい。まあ、50弱あったの覚えてるんだよね、問題が。で、セットがね、50弱セットがあって、164番まであるんですよ。そう、だから1から164。そう、だからそれぞれの1つずつじゃないわけですよ。8つのね、パターンがあって、その8つのパターンに1個ずつで8じゃなくて、6個ぐらいずつ載ってんだよね。そうそうそう。だから、めちゃめちゃ多いですね。164問あって、そう、ここでもうだって164問ですよ。その後ろに実践模試が3つついてるんでしょ？もう、むちゃくちゃでしょ？そう、パート7、3セット分ですよ。ちゃんとね、147から200になってましたよ。54問ってなってた。その54問が3セット。で、これね、結局お蔵入りしてるのもあるんで、文書ね。そうそうそう。あの、今度僕が書いてる方にそのお蔵入りのやつちょっともらったんですけど、ありがとうございます。それぐらい弾がめちゃくちゃ問題作ってるわけですよ。だから15セットがあるから45でしょ。だから90何セット、100セット近くあるわけだよね。そうすると。で、例題、そうか、最初の方に例題があるから100か。まあわかんないです。正確な数字はわかんないですけど。約100セットあるわけね。100？ 恐ろしい。そんなに問題解くんだね。ということで。そう。すごいです。問題数として349問です。はい。だから約350問ですね。の問題があって、すごいことになってますよ。で、さらに、これ、全部、音声ついてますからね。そう。すべて音声ついてるので、恐ろしいですね。そう。これさ、音声の収録時間、どんだけかかったんだろうって、想像するだけで恐ろしいです。はい。いつもね、この音声、収録する場所、ね、行くわけで、自分もね、音声本作るときに。そこで、どれだけの時間かけて、音声収録したんだろうってね、もう想像するだけで怖いですね。それチェックしながら聞いてたと思うと。なので、もうこだわりにこだわったってことですね。まあ、当然テックさんがね、今まで受けてきて得られたテックスファイルと呼ばれるね、はい、その知識を入れて、さらに段がね、それを元に作ったりとか、まあいろいろ話しながら作ってるでしょうから、ものすごい時間かかってるはずなので、大量に。まあ、たくさん編集したいという人には、はい、おすすめでございますので。語中もね、すごいいっぱいあるからね。これの何、解説を書くって考えただけでも恐ろしいですわ。僕にはできないわ。って思いますけどね。はい。ということで、ぜひ、こちらですね。今までになかった本ですので、はい、挑戦したい方は、お手に取っていただければなと思いますね。ということでした。はい。今度ね、トイック受ける方は、ぜひ、頑張ってください。はい。ということでございました。ご視聴ありがとうございました。テキポコチン。ユーテラが、10万人突破しましたので、チャンネル登録者、はい、そちらのライブ配信も本日行いますので、ぜひ見てください。はい、そこのあなた、ここで離脱しない、今すぐ、公式 LINE に登録して、お家に帰るまでが遠足ですよ。こちら、森哲英語塾ベーシスの公式 LINE になります。この LINE に登録いただきますと、第1にベーシス流勉強法ノウハウ集を無料で全員にプレゼント。こちら、TOEIC 800点、英検準1級を視野に入れたノウハウ集になっております。第2に皆さんからの個別メッセージには僕や森哲先生、松原先生、そしてベーシス講師陣から愛を込めて回答がございます。無料勉強相談の場にもなっておりますので、ベーシスをお考えの方もそうでない方もふるってメッセージをください。皆さんからの LINE 楽しみにお待ちしておりますよ。